上、空上、空上、持ってけよ、持ってけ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 よ、持ってけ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 よ、ほら、よいしょ、よいしょ、おお、この元気さやばい、おお、めっちゃ行くで、あ、切れんなよ、よっしゃ、腰を使って。お、まあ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 。めっちゃ、50アップ、あっさり。持ってき方違う。でも持ってけ持ってけ持ってけって。クラッチ切ってたらバックラッシュするぐらい持っていくから。今みたいにゴモゴモゴモっていうゴゴンゴゴンとかいうあたりで。の時に合わせちゃうと大概すっぽ抜けるんで、こう離さないようにこうラインスラックをこうシェイクしながらこうやってね、持ってけ持ってけってこうずっとやってるといきなりキューンって走るから、その時に思いっきり巻き合わせと。これもウィードの中に走るんで、普通のフッキングだと合わせが効かないと。魚がね、ウィードの中どう走っちゃうか分かんないんで、あれちょっと張ってても絶対離さないです今のバース。大好きなのこのキング13インチ。ちょうど合ってるんでしょうね、その硬さもちょうどいいし、もう長さももうこんなになるしね。食ったか、食ったよ、持ってけよ、持ってけよ、ほら持ってった、あんまよいしょ、ほら引っ張るね、はい、こっち来てるよ、まあまあまあ、面白い、イエイめっちゃ走るわこう日光がすごいね、こうピーカンとかめっちゃベタなぎとか風もないっていう状況だと、やっぱバスもウィードの中に入っちゃうんですね。で、ね、その時にじゃあジグだと、僕のイメージだとジグはウィードの上を上っ面にいる魚を釣る。でもこう入っちゃうと今度はテキサスとかの出番になってくるんですけど、テキサスだと結構僕ズルズルズルってやって止めてっていう、まあ、結構こうフラットウィードフラットをこうダラダラ流していくのは逆にできなくなっちゃうんで、そういうところに中に入っちゃってる魚をこのキンク13インチでこうウィードの中にちょっとね頭入れて全部入んないじゃないですか。でもこれも出てるからウィードの下から出てきたりかぶって持ってね出てきたりとか、まあ、まあ止めてる時にこっちもゆらゆらゆらってしてるんで、尻尾の方も食う、まあ、2g ぐらいかな、 2g ぐらいも使ってたんですけど、今 3.5 にしてちょっとウィードに入れちゃう感じ、それを意識して使って、あんま遅いホールだと僕の性格上ちょっと待ってないんでちょっと早くして結構探っていくっていう、もういるとこ行ったらなんでここさっきすごい釣れてたのになジグでっていうとこあるじゃないですか、でも食わないっていう場所にこれを入れてやるとこっちが食っちゃう。でこっちが食うときはジグあんま反応良くないし、ジグが釣れるときはこっちが反応良くないっていう、まあ臨機応変にこう僕の中の夏のローテーションですね。あ、持ってったか、持ってくぞ、これ持ってけよ、こっちも出してきてよな、おい、よっしゃ、よっしゃ、よっしゃ、だこれ、餌なみよ、もう5鉢ぐらいあるわほらやばくないこれ、でっかいでっかいでっかい、これ見切れちゃうよこれ、ほらほらでっけー、これやばいっしょこれ余裕かましてるけど怖いんだよね俺、うふぅやばいなこれ、もう爆鳥だよ、あーおー、もう暴れなくていいって、たまにはこう乗らせてくださいと、痛いってよっしゃーうるやばいね50後半、
細かいシェイクはワーム自体が長いんで、こんなにワーム動かないんで、こう長さを利用してふわふわふわってやってると、もう勝手に存在感が本当にね、置いとくだけ食っちゃうんで、ルアーの力で食わせるっていう。まあ結構こう竿的に言ったらこう結構煽ってるように見えますけど、一瞬張ってるだけなんですよ。このたるんだラインを一瞬張ってるだけなんで、この見えてるロッドワークよりはそんな激しくアクションしない、一瞬張って緩めて張って緩めて張って緩めて、それでこうふわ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 ってほぐしながら抜いていく。だからそれをパンパンパンってこうやってやって、プチプチプチって切っちゃうのは良くない。だよ。おでっけ。頼むバレんなよ。あーでかくねえか、引っ張っただけか。はい。いやー。くそ。くそ。持ってってるわ俺。引っ張って、引っ張って、引っ張って。持ってけよ。ほら持ってった。よーっしゃ。よーし。ちょっとウィードの中に入ってるような、よいしょ、まあ、ジグではちょっと釣りにくい魚かな。もう潜られたわ。よいしょ、でかいんかなこれ。よいしょ。あ、もうジグでかい。わー、すげえなこれ。やばくない？やばくないこれ。もういったら速攻これ。これやばいよ、ほんと。これめっちゃパワフル。もういいよ、切れちゃうって。そんなほら、おお、やばいっすねこれ。あー、ベロンと、よいしょこけた。50アップ入れ食い。レンタルボートとかね、マイボートとか出られる方は、まあ西岸の昭和ラインからとりあえず魚探かけていくとですね、まあ濃い部分がありますよね、ここ。まあ 4.5 メーターぐらいからウィードトップ、2.5 メーターぐらいまで生えてる場所があるんですけど、それをずーっとこう東岸の方に向かって魚探をかけていきます。この辺がなだらかにウィードエッジになってるんですけど、どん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 さっきのね 2.5 メーターぐらいから行ったら、まあ1メーターぐらい下がってますよね。西から東に向かって沖に出て切れるとこね、東から来た人は薄いとこから入るとこね、ウィードエッジなんていっぱいあるし分かんないっていう時はですね、とりあえずこういう岬、まあ今行ったらそこの大ごとのね岬なんですけど、それの沖っかですね。やっぱこうやってほら湖沼図見てもすごいね変化があるように、やっぱウィードもそれなりに延長線上にこう岬状になってたりするんで、こういう岬の沖のエッジをやってみるとか、まあ、その周辺ねそんなに固執しなくていいんでとりあえずやってみようとか、やっぱこうすごい昭和ラインの地形の変化ってもすごい大事になってくるんで、ウィードの変化以上にそれも 見てその沖やってみようとかでいいんじゃないかなと思う。まあ、あとはもう夏の
定番で、ね、今日は使ってないですけど、まあ、ジグでフラットバックツインテールで、今日もね午前中だけでめっちゃ釣れてくれたこのキンク13インチ、こういうので攻めていってやると釣れちゃうと思います。